もうこれはですね、お声かけさせていただいたということですね。広くこう募集したというよりも、文部科学省のご紹介をいただいたり、もう一つだけ協力していただいて、まあ、その結果、高校が取れたんですね、データをね。ですから、やっぱり山梨県が、について詳しくご説明をしていきます。こういうグラフのところがあって、なかなか見えにくい、分かりにくいところだと思いますので、見ていただきたいんですけど、これはまず教師回答で、不登校でない児童生徒と R4、令和4年度不登校の児童生徒っていうので書いてありますね。いじめ被害のところで見ると 3.9% 不登校